蘇我の馬子の墓と言われるあの石舞台ですね、そこからさらに、奥へ、遠野峰の方に向かっていきますと、右手にですね都塚古墳があります。日本ではですね、例を見ないピラミッド型の古墳なんですけれども、残念ながら墳丘の方はもうなくなっちゃっているんですが、石室とですね、石棺がですね、かなりいい状態で保存されているということでですね、当然、中に入ることはできないんですが、石棺なんかはねちょっと手を伸ばせば届くんではないかなっていうぐらいのところに、安置されていまして、中もですね、ちょっと覗き込めば見えるかなという感じでですね、石棺というのがどのようなものだというのはここでですね、よくわかると思うんですけれども、宮内庁の事情がついてはないんですが、古くからですね、蘇我の稲目の墓ではないかなと言われています。この辺りがですね、蘇我一族の拠点の一つであったということとですね、息子の蘇我の馬子より、高いところに、葬られているということでですね、可能性は随分高いのではないかなということでですね、トニーチャンネル的にですね、ここをですね蘇我の稲目の墓と認定したいなと思っております。この蘇我の稲目はですね、蘇我一族の繁栄の基礎を築いた方でして、欽明天皇の時代にですね大御神という役職、今でいうところの総理大臣になるんですかね、欽明天皇を助けて、政治を取り行った、人物なわけなんですけど、それがですねその後の馬子、恵美氏、イルカへと、その流れが、受け継がれて、いくんですが、3人の娘をですね、天皇に嫁がしてですね、外戚となっています。まずですね北志姫がですね欽明帝に嫁ぎまして、陽明天皇、水戸天皇のお母さんになってますね。さらに大姉の君がですね、同じく欽明天皇に嫁ぎまして、崇祯天皇のお母さんになってますね。この辺30代の天皇歴代ですね、31代33代30 32代ですかね、この辺、絶頂期だったわけなんですけれども、その後ですね、飛鳥盆地の中心にあります飛鳥橋跡、ここにはですね板吹の宮跡、川原寺跡、さらには水落ち遺跡、さらには清見原見の宮なんかがありましてですね、飛鳥寺が東南にありまして、今の飛鳥寺よりずいぶん、その昔は大きくてですね、この板吹の宮の隣ぐらいまで、あったそうなんですけれども、この板吹の宮ではですね一子の変が起きまして、中富の鎌足と中野大江の王子が手を組んでですね、蘇我一族の、当時のリーダーでありました蘇我のイルカを暗殺すると、しかもですね、中野大江の王子に至ってはですね、自らの母であります光玉天皇の前で、蘇我のイルカの首をはね、その亡骸をですね雨の中外に放り出したと、凄惨な事件が起きたわけなんですけど、その中心であったということですね。で、この遺構はですね、再現されたものらしいんですけれども、それでもですね足を踏み入れるのが恐れ多いかのような感じだったわけなんですけれども、600年代にですね、この時代の中心であったわけなんですけれども、ここで、跳ねられたですね、蘇我のイルカの首が飛鳥寺で、それも以前ご紹介したんですけれども、蘇我のイルカの首塚まで、飛んだということでですね、昔の絵巻物ではですね、ちょっと衝撃的な首を跳ねられるシーンなんかが、あるんですけれども、ここからですね、さらに
水落ち遺跡、牢獄ですね、あの水時計が置かれていた場所だそうなんですけれども、今の生鮮、食料品の取れたて市みたいなところがありまして、その横にあるんですけれども、ここではですね、当時の迎賓館的な役割を果たしたということなんですけれども、板吹の宮が火事で、崩壊した時にはですね、ここを清見原の宮と西明天皇なんかがここで、政治を取り計らったそうなんですけれども、ここのですね隣にあります水落ち遺跡ですね、ここではですね、蘇我のイルカを倒さんがためにですね、藤原の鎌足と中野大江の王子がですね、今でいうサッカーですね、興じて、中野大江の王子の靴が一緒に飛んじゃうんですけれども、中富の鎌足がそれを取ってですね、捧げて、仲が良くなったということなんですけれども、この辺あたりまでがその飛鳥寺だったということを考えれば、随分、大きな規模だったわけなんですけど、この辺にはですね、聖徳太子が生誕したと言われている立花寺とかもありますし、まだまだですね、この辺りには回ってみたい、巡ってみたい史跡があるんですけれども、中野大江の王子やですね、大天の皇子を巡る額田の大君の話とかですね、後半、大化の改新を迎える中で、まだまだいっぱいエピソードがありますのでですね、その辺にも期待していただければいいなと思ってます。